の声かき消されてく、つまずいて転んでまた立ち上がって誰かが気づいてくれるはずだから、やっと届いた SOS 触れた君の手、夕焼けオレンジ二人染めてく、何かお礼がしたいとその手掴んでそのまま宇宙へと連れて帰っていった。Ich will spielen! Was?おばちゃま、要するにグミミンにもう一度記憶を失った時と同じくらいのショックを与えればいいのでしょうか。私にお任せくださいましょう。おお、白く長い耳、伝説の通りだ。子供Mann, Alter! Ich will haben diese Tage mit Spielen! さあ倒してみせる。Spielen!
Schnellster! Du Hurensohn, ich hab dich aufregen! 申し遅れましたが、私の名前は紅玉凛子さん。いつもこうやって見上げてると撫でてくれるよね。可愛いでしょね。酔っ払って飛び出ってパッとリリーン。大丈夫です。騒ぐぞ。もしかしてご主人様、この本オト様に内緒で持ってきたの怒ってる？よっ。Du Hurensohn, ich hab dich aufregen!
の程度か。たわけ腹ごしらえにもならぬわ。